横断歩道の手前で止まって、まずサイン。だらん。はい、またまたやってまいりました。おうちで学ぼう交通安全。私はもうすっかりおなじみの横断歩道のしましまお姉さんでーす。はぁ、おやつのフレンチクルーラー美味しかったなぁ。めめき、こんにちは。やあみんな、こんにちは。僕は魔法幼稚園のまもるわたるだよ。しましまお姉さん、甘いもの食べたら歯磨きしないと虫歯になっちゃったらもう迷惑でしょ。め、迷惑？説明しよう。前回しましまお姉さんにやっつけられた迷惑なんちゃーは、迷惑というキーワードだけで現れるパワーを手に入れたのだ。ワイの名は迷惑なんじゃー。え？迷惑なんじゃ？迷惑なんじゃー。言うとるよろぺ。まあ、すごいから。まあ、だって、忘れてきてやっちゃうな。まあ、ええわ。今日も張り切って迷惑行為しに行くだー。さあさあ、今回はなんで虫歯になるのかからの、自分に合った歯ブラシの選び方、そして人気歯ブラシトップ10を紹介するだー。まずはなんで虫歯になるのか。なんでじゃー。そもそも虫歯ってなんか知っとる？知らないまあええわ。虫歯っちゅうのは、ミュータンス菌中細菌の感染症なんや。ああ、幼児の頃に感染しちゃうってやーつね。ミュータンス菌は口の中で糖質を餌にして酸を排泄するんや。その酸の作用で歯が溶けて虫歯になるっちゅう流れやね。うえー、なんかキモー。さらに面倒なのは、ミュータンス菌は口の中でバイオフィルムっちゅうのを作るんや。何それ、人の口の中で。ミュータンス菌はネバネバした物質を作って歯の表面にくっつくんや。さらには、菌同士がくっつき合って増殖し塊になったのがバイオフィルムっちゅう、いわゆる歯垢ってやつや。そのくっついたバイオフィルム取るのが歯磨きってことなんだよね。そういうこっちゃい。じゃあ歯ブラシ選びは重要だね。まずは歯ブラシの形状から見てみると、基本的に歯並びがいい人にはフラットタイプ。じゃあ歯並びガタガタだったら山形段差タイプがええね。歯の凹凸や隙間にしっかり履いて一本一本丁寧に磨くことができるんや。そもそも。さらには磨く効率で選ぶなら毛先が丸いラウンドも、そうして毛先が細い極細もは奥までたで。ツルツルにするには密集した毛束のものがええね。歯と接する面積が増えるからってことか。なんやけど欠点としては密集してるだけあって乾燥しにくいってことやな。あとはネックの角度。ストレートは普通の歯並びの人向け、カーブネックは奥歯の歯並びがばらついてる人向けってか。そうそう、やー。よし、そんじゃあ人気の歯ブラシトップ10を紹介するぞ。第10位、サンスターガムデンタル歯ブラシ超コンパクトヘッド。固めの毛で歯の表面汚れはよく落ちるんだけど、歯間の汚れ取りがいまいちといった。だから第9位、花王アクアクリーン紙面&隙間プラスコンパクト。ヘッドが小さく小回りが効くんだけど、横幅が広くて複雑な歯並びには適さないといった。だから第8位、試験6製歯ブラシ。張りのある毛で優れた磨き心地なんだけど、歯間に入り込む心地よさが物足りないといった。だから第7位、デンタルプロ超極細毛レギュラー。高密度な極細毛で歯触りがいいんだけど、ワイドヘッドは口が大きい人向けってか。第6位、ザンギアパガードクリスタル歯ブラシ。コンパクトヘッドで口が小さい人でも使いやすいかな。なんだけど歯茎が弱ってる人は要注意なんだ。さ、歯茎に注意。第5位、銀座ステファニー化粧品ホワイトニングコンパクト。いわゆるステインクリーナーは表面を磨きやすいんだけど、狭い場所に引っかかるってことで歯並びがいまいちの人には要注意。第4位、 GC 歯ブラシ B20S。 腰のある柔らかい毛で磨き心地は優秀なんだけど、持ち手の短さが気になるところ。あ、いよいよ人気の歯ブラシトップ3や。
第3位、顔ピューラ歯ブラシ超コンパクト、密度の高い谷型のブラシで歯の汚れをしっかりキャッチング、カーブネックは奥歯にもバッチリ届くぞ。第2位、ライオンビトゥインライオンレギュラー、歯の凹凸にフィットする山形カットで汚れを除去、なんといっても疲れにくいハンドルが魅力といったところ。さあ、いよいよ第1位、夢職人みそかコンフォート、腰のある先細もで使用感が高評価。こちらの歯ブラシは手先にミネラルコーティングが施されてて、なななんと歯磨き粉いらず、なんやー、さすが第1位。こんなとっかな、どうよしましまお姉さん、こんないい歯ブラシあんならもう持ってるだけで虫歯にならないね。いえ、またあっちもしましまお姉さんに乗せられたわ。ふん、またおもろい迷惑ネタ考えてリベンジしたるわい。大声とげー、あれあれ、またまた迷惑かけるどころかいいこと教えてくれちゃって帰っちゃったよ。さてさて、そろそろお芝居の時間が近づいてまいりました。本日の動画はいかがだったでしょうか。次回のしもしもお姉さんは、感謝の気持ちを込めて父の日のプレゼントを選ぼうだよ。お楽しみに。それではまた、お邪魔。